今日の上野動物園。ありがとうございます。どうですか。トトさんと、その周りで小物とハーブこっちからもう光取ってください。ハウちゃんがあっち行っちゃった。ハオちゃんどう行っちゃったの。ハウちゃんは向こう行っちゃった。はい、行ってきます。